三宝 be three treasures for new dow receivers. 他人的一生中有许多值得庆贺的事情，但却有更多无价且必须要全力以赴来追求的东西。There are many things in life worth celebrating. However, there are even more priceless things worth pursuing with all our efforts. 2500多年前，当释迦牟尼佛仍是王子时，亲眼目睹了人世间之生老病死。他告诉自己，一定要找到一条永恒之路。于是，他放弃了王位及荣华富贵，四处去找寻名师及永久解脱的法门。后来，燃灯古佛为他受记，最后他修成了正果，也留下了许多的经典，引导众生开悟正果。About 2,500 years ago, when Sakyamuni Buddha was still a prince, he witnessed the four sufferings of life: birth, old age, sickness and death. He told himself, "I've got to find the way that leads to eternity." Thus, he gave up his throne and fortune in search for an enlightening master and a way to eternal liberation. Later, he was initiated by Daikamkara Buddha and eventually reached Buddhahood. Sakyamuni Buddha's teachings were collected by his disciples as sutras. The large collection of sutras has continued to guide sentient beings even till this day. 在一般人的思维里，极有价值、罕有又很不容易得到的东西，而且是人类所一直在追求的，我们才会称之为宝。今天，您在上天的恩典及诸佛菩萨的祝福下求了道，得了三宝。这道就是当初佛陀及古往今来的修行者、宗教家倾毕生之力所追寻的永恒之路。新下駄日文版モーロ本アシゲルハテキントモアコー2023-0607ニューイゲタ一巻道上源山際聖堂館タスク2013年版練り集作品イゲタアイクアン -TA オーシェンユアンイヤーユイホホーリーテンプルインブリーフアイクアン -TA オーシェンユアンイヤーユイホホーリーテンプルインブリーフI-クアン -TA オーシェンユアンイヤユイホホーリーテンプルオカン一重に小タスクします。ツシン PAVILION と MITREYA ガーデン。テンプルドア5-の獣の外感染人病。近くには横村陣安寺。国立大南ゲイスベ大学。烏山頭町水池景観地区。天台、吊り橋。1階、2階、3階、5階。地下室、厨房、食堂。5000寺があります。西暦2009年に広志茂中黒市を開き始めされた寺院。五大菩薩お汁を建設中。堺会審理を開き発するために、外国の寺院道社会のキャンペーンの写真、智子祝いが活動の重要なウェブサイトを訪問しリンクする道社会を先取りする間一重に説明すると、ビラの風景派よかいまとに
U7 製品ハポロをミと名付けられていますの妖精の国に似ており、特印が反映されており、義個性病破合法的に建築をさるせいできます剣物。は狐に壮麗で。剣物の外間花角にの伝を治む的波宿のタイプです。タオ会員によって設計され、精神誠意、同心炎上に見立ちされました。自心。パビリオン、渡る兄はその葉。フィリピンの道会員の木付によって建てられました。エラ大なる真実の扉、TAO と傾斜を千豚を社会。テラインの扉と死のペアの特印。期待、聖地と傾斜の地。3600人の傾斜、48000人の傾斜がここにいます。五軒寺が封建した五大菩薩派。大愛菩薩、大自心菩薩、大悟菩薩、大願い菩薩、大行菩薩と名付けられており、近くに蓮名小村の寺安寺、国立、大南大学などがあります。芸術、五山頭町水池の景観地区、天壇、吊り橋際、聖病の僧はじめ社八珍老町、死後、正義守る五大仙と名付けられたで、古豪派石天守る節村である。総宮戸の一階の大木掘り仏。樹齢数千年の長殺し科の木で掘りられた。渡る阿仏、自公仏、寛容と菩薩な二大老。のへちか島と明石跡のか。および僧たち者、渡る阿僧を申しえ、長僧を申しえ、末演僧を申しえの写真。真偽の長大老、地王大老、森大老、何老長老、陳老長老の。写真国内外の聖テライン、道学会の運動写真聖者の講義。異物院。二波読へ教え室あり一回。伝治おとらく教え室。千人号歌団教え室。大学部新民クラスの教え室4年生コース。道でへ教え室。地原部読へ教えし守る茂講座。大学部の英語学習の心理の授業。道家系基盤画の指しるべ、64代の師範をはじめ発する。ことつとむ曲及びびとも公や方。義故集会などを実施する。愛と願い。一階の外間には、道社会の文化の一体の詩が頑張れています。先天魔とな母親、全能の神を万右九頭の竜の堀国。と、長殺しかまと中目と竜馬の堀国。そして真実とアドバイスのことはが描かれた絵が頑張れています善行をする人踊りじ。2階、3階、4階、5階の両東側と西側のイングルーム。ただし中黒高し中黒陣中黒親切中黒信頼中黒義中黒は中黒平等の8つのユニット。道電子に波及意個異質あり。地元道セミナーの授業順目録。流行のアイシアン。ユニット授業3アキラ。単ヘ。文化礼儀作法のクラス。長清し。大人の読へクラス。子供の読へクラス。悟るりの悟る恵みのクラス。役立ちつ総合のクラス。菜食の菜悟るのクラス。スピーチトレーニング。ベジタリアン料理のクラス。アイシャンベジタリアンマテリアルのグループ。リサイクルし源のグループ道つむ。について話し合う。未記部の学習。余界デタを社会を発展させる。東南アジアと南アジアのインド。愛のキャンペーン。
人踊り時に他を受け入れさせる。家族を放ねて助け、緊急の必要をひさげともし、瀕死人踊り時を急。半分奥の2階外所館。3から4階刃先天まとな大きな精味や堀蔵の岩の。中広しには20の大きな分寺があり。5つの宗教え、キリスト教、道教、儒教、仏教、イスラム教の教え儀を表している。途上教えが模様であり。天母、全能の神が真の支配者である。5つの宗教えの治む位置の像印。寺院内に柱としがたいになっている。朝。の金は人踊り時をめさとるめさせる像印。です。3階から4階の楼下には。政権の講義とそうはじめしゃ、渡る麻生を申しえ、長宗を申しえ、末延宗を申しえ、延長大臣の寺院文化の堀国がある演形劇場がある現代市調査とるブリーフィング。ルーム4階。青少年の聖火美馬と茂町キャンプの実勢。コンピューターと情報に適する専門知識の教え育がここで行われていた。エバーグリーンクラス、旧生月の心クラス、年末の会目クラス。友堂をはじめ初土地恵みのクラスが開き記載されました。地下には4年生カレッジセクション。コースの JR- シャン、広し壁への至る立ちクラス。アゲイン- アウェイクニングクラス、ゴールデン- クロッククラスの教え室があります。地下にはモダンなキッチンとダイニングルームがあります。スーパーナチュラルドラムブランディッシュライオンチーム。お開き祭します大学、高校、クンネリ学校の夏季、冬季キャンプ。ガイドトレーニングキャンプ、大学部門の通信キャンプ。夕日でなフランチャイズ権をサムセイがシェツー村の町路を掃除し、6カフェの監査会守るご活動を行う小学生と、高校生のサマーキャンプを実施する中学校。そして、ポストヒルでキャンプファイヤーの夜のパーティーを開き祭しました。聖なる寺院によって重要な活動が開き祭されました。1階の一半宮殿の儀式が使用され始めました。3階の先天聖宮の儀式が使用され始めました。聖殿の楽茂式派。西暦2002年10月20日に行われていました。中花民国91年。母の日の感謝を表すため。2。中身の路節でちゃんそうを申しえの恵み町と末延そうを申しえの美のぼるに感謝し、忍ぶ。ため重要節でこうと死者を高しゅ。ため。一つ屋根の下でクレラスベジタリアンの道を教え信者である。三世代の道をサムネ者を表明らするため。50年前にベジタリアンのタオ会員になった。渡るはそので。茂る人の大も的、小も的、ちらほの読へ試み現代会を実施するため。8月21日にイークアンタオ教会が開き祭した予会。1万人ただしかぎの大読へ試み現代会にタオ会員が参加した。2005年、中花民国94年。イークアンタオ教会の会員代表者会議が、月15日に義和聖廟で開き祭されました。西暦2006年、中花民国95年タオ。会員派集教え文学の国際学すべセミナーに参加し、西暦2006年9月、中花民国95年、高山地区の空軍士官学校の近見が三種の神木を求めた。2月6日、西暦2009年、中花民国98年。
ユイクアンタオ教会が重さいしたよかい。一万人正しかたぎの大正しかたぎ読へ試み研修会にたお会員らが参加8月。西暦2009年。中花民国98年。訪問し友城を敬具。南地域の田尾伝道市の友城を敬具。大崎屋からの陳墳前中黒が牛と臨海。中黒が牛がここに来ていたジトゥル師団のタオ族のメンバーがシェンを訪問した。ユアンビライー法性病。11月24日。西暦2002年。中花民国91年ユイクアンタオのすべてのタオメンバーの友情を決備つける。肉体的、精神的、聖神まとな主教えの旅派。タオメンバーによって行われました。11月7日、西暦2004年、中花民国93年伊広島地長花県支部にて、大南市議広島地所により身体まと、精神的、霊魔と健康に適する文化講座が行われた。大学部の道会員の友情が決ばれた義和隊と春陽隊によるタオ隊員派。甲押県六亀守るの神移転台という。山にあるイークアンタオの大正しかたぎな道教え社会を訪問。タオ隊員派。大南県南花守るのバウヒロ聖廟を訪問。バウヒロ師団の道メンバーが上源山将棋は聖廟を訪問協議。師団南新部隊の道メンバーが上源山将棋は聖廟を訪問。富城、大南市協議師団の道士族が上源山将棋は聖廟を訪問幾国道。野花八須県支部の道会員が上源山将棋は聖廟を訪問。2007年7月、中花民国96年。ギラント大北のタオ族が上園山椒を訪問義和聖廟。タオ族のバスチームがよく訪れる場所ビラを訪問。タイのタオ族が10月にビラを訪問。西暦2007年。中花民国96年。大南県警察の退職者派。西暦2007年に陳委員長に立いられてビラを訪問しました。中花民国96年道会員らは2月22日、西暦2009年、中花民国98年、南東県の光光る道線センターと法義士仏殿を訪問した。海外の寺院、道社会の境界真実活動写真を発展させるために、海外の道社会を発展させる、イークアンタ王宮閣に2伝得ています。ベトナム、タイ、シンガポール、フィリピン、マレーシアあまり東南アジアのインド。南アジアのインド、香港、オーストラリアはあまりなど。中花民国、アメリカ、カナダ、インドネシア、タイ、日本など多くの国がイークアンタオ教会を設立しています。あまりなど他にも、ザ・ワールド・アイ・クアンティエオ本部があります。重要なウェブサイト。権者の講義に従うために、TAO のイクシゲルにハフル大であり、TAO のフ及びにハ科学的でありなさい。コンピューター情報技すべによる TAO の真実を即進むするためのウェブサイト。切りられた時間と空間を超えて学習リソースを引き下げともするためにインターネットの検索サイトを使用して、000いくと入力すると、古陳長老が、生前に土を行為し、人を踊り地に預金を弟子席しまなかった彼の偉大な登る。に感謝します。散歩道。社会の文化画をデザインした誠老長老に高しを表し、
この領域場所で道会員のための5000秒を建設し、この領域場所で地域社会と友達になる。上源山将棋は性病の伝話を敬具。0669019992 0669000008 19砂子村関天地区大南市リソースをとも有する大正し方ぎな渡るあみち社会へようこそ。動画をご覧いただきありがとうございます。初版9月西暦2007年中花民国96年大水熊後の発版8月西暦2009年中花民国98年高山地区の空軍士官学校の近見が1の3種の神木を求めた配分につき6日の神源山将棋は性病のクアンタを西暦2009年中花民国98年台湾大北での幾人の大行動西暦2011年中花民国100年中国語と英語のキャプションを比較した発版8月西暦2013年中花民国102年義和性病オーケストラ高弘国立大南ゲースベ大学を卒業した陳中黒ティン中黒地大崎生面中黒茶う中黒湾崎生に教えていただき感謝します。http://www.google.com で検索してください。tw にクトテレビと入力して見つけます。このご利益を金でいただくことで、あらゆる場所でひときを広し、私たちも、正規としせいけるものも、皆普通となります。トトス//www.youtube.com/チャンネル